はい、おはようございます。今日は6月の11のおごねくろたちです。はい、こんな感じでスタート。まあ、昨日はね、あの LINE のね、何でした、あれを登録ねしてくれはった人ありがとうございます。まあ、まだ承認してないからね、あの朝見たらちょっと偉い、まあ偉いじゃないけど何人かね来てくれてはったからね。まあ結局まだ話はしてないんで、またもしよかったらね言うてはったけどね、何かあった時ね熱く語りたいなと思うんだけど、まあ決して喧嘩とかそんなするわけじゃないんやからね、ね思う気持ちをね言えたらいいかなと、お互いね。はい、こんな感じです。まあこの子ねだいぶねほんまにまあ迷惑そうな顔してるけどね、ちょっとずつこの子がね変わってきてくれてるかなと思うんだよね。もうおばちゃんが今度ね、今もねこれ餌変える時に、あ、これねまあ先輩にちょっとね差し入れもうた餌ねんけど、今日朝やったんやけど、まあそれ餌入れる時に掃除機ここ吸うて、もうおばちゃんそこおった時に掃除機したかって逃げんかったからね、今日はあらっと思ってね。まあ、そういうのもね皆さんにはお伝えできん、動画ではお伝えできんこともあるんやけどね、あらっと思うと思いました。それでまあこの子も今薬やって順調よくあれしてんかな、分からんけど。ここで翔子ちゃんね、ここで今おほらはまだ寝てますね。あれどこ行ってんの、あもうどっちゃんじゃん、これねサビちゃんのがどこ行ったかな、これなっちゃんね、あ、そうやそうや、トラキチもね、トラキチ映したかな、トラキチ映したんやな、トラキチ、はい、トラキチね、キーをやってますわね。はい、こんな感じです。ほんまはね、昨日ね、裏の家のね動画でね、ちょっとやっぱりねその猫好きと周りの住民いうことでね、ちょっとどんな感じが撮りたいあってんけどね、まあ車がなかったんですよ。だから昨日動画結局撮れなかったんけどね。それでね、裏の地域猫活動してある人と喋っててんけど、まあそのことにはねちょっとね本格ほんまにねちょっといろいろね考えていった方がええんちゃうかなと思うんですよね。あ、考えていったらええんちゃうかなと、まあ僕の思う気持ちもねちょっと言おうかな思ってね。まあこの動画はねただフォロワーを増やすだけの動画じゃないからね、僕は、まあ、昨日野良猫引かれてるのもね引かれて放置言うのもね、皆にやっぱりもうちょっとねあれ持ってもうたらええかな思ってね、そういう引かれてても、あポンさんが言うてたなっていうのでね、こんな電話しようみたいなね、そういうのをね全国的にね広まったらええかな思ってね、そういう気持ちね、やっぱりそれに控えてる猫によって今度ねまた車の事故なり単車でこけて死んだりというようなね被害があるかもわからんしね、まあ、猫もかわい何遍も引かれてかわいそうなのもあるからね、それで皆さんねもっとねそういうね意識を持ってもうたらええかな、意識いうかね、なんか、そういうことをねやっぱりもっと言うてもらえたらええかなとね、いっぺんね登録してた電話ね、役所どこに電話したらいいんやいう話になるからね、それも調べてね教えてくれるからね、だからそこで登録してたらもうすぐにね対応してくれると思うしね。だけどねやっぱりねああいうね役所関係の人らもね土日やってないからね、それが難儀なんですよ。あらさ、そうです、このこれが起こっとんね、いやーびっくりしとんね、辻ちゃんとこのドラキチ、あ、サチャ君ね、まあまあだからね土日ねやってもらわんとね、やっぱり引かれてどこに行ってんやなって話になってくるね、ああいうのもね一応引かれてたりしたらね、道路止めて勝手にしたらやっぱりできへんからね、ほんまは自分でねほんまあかんと思いますよ。あ、それとね、昨日ね、猫のこう、なんだ、縄張りのね、3キロで、半径3キロで、6キロ言うてたけど、違いましたわ。あれ、500メーターの、多くて長い子で1キロ言うてました。縄張りね。
まあ、だけど1キロ言うたらで結構あるからね、家の周りの1キロ言うたら1匹の猫の縄張りね、それだけちょっと訂正してます。誰も突っ込んでくれんかったからね、そんなわけないやろっていうね、僕は勝手にね今突っ込んでくれます、ね、ポンさんアホかみたいな感じですよ、ね、18キロ3匹で18キロってどんだけやねんみたいな感じやからね、うん、それとね、あの昨日あの昼間に伝えようと思ってたね、あの何でした、その僕のねスタンプのこんな感じっていうのをね誰か言うてくれてあってね、こんな感じでどんな感じやみたいな感じでね、まああのポンさんが使うこんな感じですというのをねあの作ってほしいって、ね、何人か言うてはったけど作ったんやけどね、まああのポンさんいうことでね、やっぱりうちのポンさん、まあまあここの猫とは関係ないかもしれない、今分けてるんやけどね、あのポンある我が輩はと我が輩はポンあるは分けてんやけど、まあスタンプはこれでねちょっとやりました、これ、まあ、今のポンさんと僕はねこんな感じでちょっと疲れたかなみたいなね、あの毎日なできたらやっぱり疲れるからね、なかなかね寝不足も出てきてるからね、こんな感じです、あちょっとしんどいかなみたいな感じです。まあこんなスタンプ使えるか分からんけどね、うんうん、元気してるんで言うとかね、なんか言われたら疲れてたらねこのスタンプ使っててください、こんな感じですって、それとこれね面白いんですけど、これ知ってる人は知ってると思うけどね、これ 何か分かるかな、これ昭和、これ長渕剛のね昭和いうアルバムからね、あのこれあのあこのおばあちゃんの顔がこんな感じに思ったからね、ちょっと疲れ果てたみたいな、あのアルバムもそうやったからね、それでこの何の言葉にしようかな思ってんけど、これにします、時代の流れについていきませんって、まあ、昭和の人間僕らは今のね世代の子のね流行りについていかれんとか、いろんなまあまあねそんな時にスタンプ使えたらええかなみたいな、これ第4代のね、でお取り込み中やから後にしてくれにしたんです、これほんとむちゃ難しいってね、パズルしてて難しいのにしてるけど、まだこれあの4つしかないんかな、できてない、これこの時しかできてないからね、まだこっちもね、あの また何かあったら教えてください。あのシーンね、うん、まあこんな感じです。まあまあまあ今日もね、またちょっと短めにしときますんでね。まあ、でまあいろいろね、昨日のあれでもね僕のぼやきじゃないね、いろいろな思いに。ね、いろんなコメントくれはってありがとうございます。それとスタンプもね、いろいろ皆さん買うてくれはってありがとうございます。それだけで、ね、ちょっと言っとこうかな思ってね。まあこれからもね、いろいろ応援したってください。それでね、僕もね力つけてもっとね猫をね里親募集したり保護したりできるように頑張りたいと思いますんで、よろしくお願いします。はい、以上です。ありがとうございます。